サクの天ぷらが乗った年越しそば。こんばんは。今年1年幸せベジスープご覧いただきありがとうございます。今年最後は年越しそばのそばスープです。いりことかつおで美味しく作っていきます。その年越しそばにドーンと乗せていただきたいかき揚げも作っていきますが、ちょっとしたポイントで油が少なくサクサクにできます。ぜひ最後までご覧ください。年越しそばを作る前におせちを作られるならこの3品がおすすめです。こちらの動画もぜひ見てくださいね。年越しそばのそばだしを取っていきましょう。お水に煮干しと昆布をつけておきます。1時間ほどつけたら中火より少し小さいくらいの火にかけていきましょう。煮干しの出汁の美味しい取り方は1時間以上水につけること、煮立ってからぐらぐらと煮立たせないことです。すると頭や綿を取らなくてもえぐみの少ない出汁になります。そろそろ煮立ってきました。アクをすくい、より風味をつけるためにかつおを加えます。そして火を止めます。じわじわと味を出すために15分ほどそのまま置いておきましょう。ではこしていきますね。800cc のお水で取っただしですが、出来上がりはだいたい 650cc ぐらい取れます。今取っただしにみりん、薄口醤油、濃い口醤油を加えてひと煮立ちさせておきます。次はかき揚げです。野菜はこんな感じですよ。三つ葉は1束を 3,4 センチ幅に切ります。玉ねぎは薄切りですね。ごぼうはささがきにしています。私はいつものように水にはつけていません。水溶性の栄養素が流れていくのはもったいないからです。彩りの人参も千切りにしています。かき揚げに小エビも入れてみましょう。エビの背わたを取るのに竹串を使うことがよくありますよね。でもそうすると背わたが途中で切れてしまうことないですか？私はそれが嫌で線に切り込みを入れて取るようにしています。背わたを取ったエビは塩水でさっと洗い、ペーパータオルで水分を取っておきます。天ぷらの場合、しっかりと水分を取るのが大事ですよ。天ぷらの衣を作ります。卵2分の1個と水を合わせて2分の1カップ、同量の2分の1カップの小麦粉を振り入れます。混ぜすぎないでくださいね。かき揚げで一番大事なのはこの作業です。かき揚げの具材に大さじ2の小麦粉をまんべんなく全体に均一にまぶします。この時具材に水気がありすぎると均一に絡まないので、水分をペーパーで取っておくことが大事なんです。と驚かれるかもしれませんが、バットの上から衣を振りかけています。ボウルに具材と衣を入れて混ぜるのは厳禁です。油少なく家庭のコンロでカリッと揚げるにはどうしたらいいか考え結果、ここに行き着きました。少量の油で揚げると言ってましたが、本当に油がほとんどありませんでした。ちょっと不安ですが揚げていきましょう。20センチの鍋に高さ1センチもないくらいですかね、油の量は。でも
美味しそうに上がってきましたよ。こんなに大きくて分厚くてもカリッと、本当にカリッと揚がってるんです。ボウルに具材を入れるとどうしても衣を何度も混ぜることになり粘りが出ます。かき揚げで1枚目は上手にできたのに、なんか最後の方は団子状になっていたっていうことなかったですか？今日の分量で大きめのかき揚げが5枚できます。4枚しかないのは1枚揚げながら食べたからです。天ぷらを揚げる人の特権ですよね。どれだけサクサクに揚がってるか、カメラの前でちょっと食べてみますね。音を聞いてくださいよ。そばを湯がいて仕上げていきましょう。そばは沸騰してから40秒から1分ぐらい茹でます。そして一度冷水にとってぬめりを取ります。あとはお出汁で温めれば出来上がりです。このそばつゆは昆布、煮干し、かつおのバランスが良く、甘みもまろやかで塩味もほどほどです。何よりかき揚げを乗せることでだしのうまみが一気に増します。ぜひ皆さんもこのかき揚げ年越しそばを食べていただいて良いお年をお迎えください。今年1年どうもありがとうございました。